田口ジャパンプレゼンツ月刊 6.9 発表。ファンが選ぶ新日本プロレス2019年 MVP。 井口選手、鈴木みのる選手、健太選手、ビルオスプレイ選手です。内藤選手なんですよ。真田さんですね。果たして、さて今回はこの番組の新年会も兼ね、池袋にあるドットラインの聖地うなたつからお送りします。一発目ということで新年会ですね。お新年会で、はいはい、乾杯。乾杯。ということで、6.9 では、まあ、恒例となりつつ、この、はい、うなたつさんに。うなたつさん、はい、もう聖地ですね。聖地、6.9 の聖地。そうですね。聖地。立身弁に生きる聖地。聖地、これはもうババンとね。ババンとね。総選挙ね、いろいろ、なかなかすごい番組でしたけど、はい、あのライガーさんとね、抽選したりとか。ね、危なく下が入るところ。入ったんじゃないかという、ね、はいはい、疑惑もありますけど、疑惑ありますね。そうですね、はい、最後 の1.4 のドームの試合よりも何よりも一番の思い出ですね。はい、ライバル番組もね、またちょっとちょいちょいありました。そうですね、はい、向こうの勢いがすごいですね。非常に申し訳ない気持ちでいっぱいありますけど、はい、はい、それを見てはキーってなってます。なるほど。あくまでもアリウですから、本流はあそこそこあるから、そうなんですよ。それをね、みんな分かってないから、本当にあの太一でいいんじゃないかみたいなコメントとかね、多いですけどね。見受けられる。本当にもう、はい、いや、それ面白いですかっていう話です。そうですね、まあ、はい、多分面白いんですけどね。ファンが選ぶ2019年の MVP、 今回はツイッターや会場でのインタビューをもとに集計。東京スポーツさんとかだったらね、まあ、岡田選手が MVP を取ったりとか、はい、これはまさにもう違いが出てますね。あ、そうですか、はい、もう見に行っちゃったよ。あれ、そうですね、あ、もう危ないですね、ネタバレしちゃって出てます、ね、全部出てますね、はい、僕もやっぱりファンの皆さんと同じ目線なんだなって思いました。あら、おお、はい、では、うなたつ名物うなぎの串焼きセットをいただき、どうですか。やっぱりこれですね。そのありましたよね、吉田瑠衣さんね。ファンが選ぶ MVP 第5位は、おめでとうございます、岡田和親選手です。おー、ちょっと意外ですね。まあ2位3位ぐらいかなと思いきや、上行くかなと思いきや、2019年は本当岡田ね、回ってきましたからね。そうですね、もうほぼタイトルマッチですから、はい、もう場所でほとんどもう名誉を任されてる人ですから。やっぱりスターとしては背負ってるっていう自覚がもうファイトに感じられたんで、もう岡田選手です。断然岡田和親。あの、毎週のワールドグルプロレスリング見てます。プロレスに憧れさせてくれた人、うん、続いて第4位、おめでとうございます、高木慎吾選手。おお、高木慎吾は今回が初ランクイン、ベストオブザスーパージュニア26準優勝、そして G1 クライマックス29に初出場するなど、無差別級として目覚ましい活躍。試合もね、素晴らしかったですし、ヘビー級に混じっていって、はい、さらにこう、はい、そのまま、はいはい、好調を維持してたっていうところは、そうですね、すごいですね。まあ、岡田選手もすごいですけど、まあ、そう考えると、なるほど、まあ、4位も納得の4位かと、ね、続いて第3位、おめでとうございます、井口浩太選手です。令和最初の夏男、井口浩太が堂々の第3位。夢を諦めずにずっと追いかけて G1 優勝していただいて、それで全力で頑張ってるんです。
もう絶対に負けないっていうあの気迫あふれるところがもうすごいな、優勝するべくしてしたって感じで。監督と会話なんか割とあったりする？はい、そうですね、食事会に、はいはい、あ、そうですね、誘ったりとか。あ、誘ったりして、はい、なるほど。そうですけど、そんなあの飲んだり食べたりしなくていいよ。はい、やっぱりそこは、はい、田口さんは飲んだら飲みます。あら、浴びるほどに飲みますから。だいたい毎回あの、はい、めちゃくちゃな感じになった、はい、続いて2位と1位の発表の前に、来るべき 2.1、2.2 雪の札幌2連戦から田口監督が気になってしょうがないあの一戦を大予想。坂田君、はい、まあ、予想のプロとして、これは金塚選手と太一選手のスペシャルシングルマッチが、はい、あライバルコンテンツのあやつの試合が、あ、そうスペシャルですか、それ。はい、スペシャルシングルマッチじゃないですか。そうですね、このお二人はもう本当にもう新日本はい、デビュー戦で前シングルやって、その時も太一選手が勝ってるというような、そうですね、そうでしょうね。これはもう、語るまでもないですよね。語るまでもね、はい、残念でした。太一選手の負けです。残念でした。IWGP 落としてるとはいえ、やっぱり岡田さんは、じゃあもう違います。いいですね。はい、デビューの時の話を持ち出して、はい、まあ、小さい男だったのかな。彼は。あ、そうですね、うん、ちなみにですね、私の独自の、ルートで太一選手のシングル、成績も調べてあります。あ、2019年、はい、2019年新日本プロレスでの、ここでいらない数字を出してくるんですけど、6勝9敗。おお、はい、ちょっと待ってください。なんですよ、これが、はい、大地君の7、はい、頑張ってください。何かが起こる雪の札幌、果たして。さあ、ファンが選ぶ MVP 第2位は、第2位おめでとうございます、J ホワイト選手です。いや、いいですね、すごい。これは試合がね、うまいですよ。今やっぱ華やかなね、あのどうしてもプロレスに目が行きがちですけれども、はい、随所にこの、うん、細かいテクニックをね散りばめますよ。なるほど、はい、ちょっと、はい、はい、ところにも気づいて見てもらえてるというのが嬉しいですね。お、はい、なるほど。我々からすると、昨年史上最年少の外国人 IWGP ヘビー級王者に、インターコンチのベルトも手にするなど、その名を刻み込んだジェイ・ホワイト。試合内容、ファンへのアピール、熱いものがありましたね。そうすると、はい、これで1位はね、1位は誰か、あの人かなあっていうのありますか。ありますよね、注目の監督第1位、ちょっとね、はい、第1位おめでとうございます、ウィル・オスプレイ。皆さん多分思ったんじゃないですか、1位この流れだったら内藤かな。あ、なるほど、5位に入ってないですよ、内藤。そうですね、それでいうと東京ドームでかなり情勢が変わったというか。そうですね、はい、ファンが選ぶ2019年 MVP ウィル・オスプレイ、IWGP ジュニアヘビー級王座獲得。そしてスーパージュニアは3年ぶり2度目の優勝。階級の壁を越え G1 クライマックス29で活躍するなど、大躍進の1年だった。しかも、私は日本に引っ越しします。それからよろしくお願いします。先ほどの高木さんの、ね、お話もありましたけど、はい、これ年間で考えると圧倒的でしたね、はい、私もオスプレイかなとは。お、しかも素晴らしい試合を連発してましたから、はい、全試合、うん、ベストバウトを取ってもおかしくないですよ。ファンの意見も、ニュージャパンカップも出たし、スーパージュニア優勝して G1 も出て、階級問わずどの試合でも自分を見せれてるっていうのが本当すごいなと
はい、じゃあということで MVP はこれでね、はい、ありがとうございました。スプレー選手おめでとうございます。何か送っときます。そうですね、お願いします。ということで結果はご覧の通り、2020年は一体誰が MVP に輝くのか。乗り切りニュージャパン。このコーナーはこれは決まってるというファンの方々に直撃インタビュー。はーい、モンブラン信子、約束の時間よ。熱心なみんなのおかげでいっぱい取材できて、今回は去年11月の大阪よ。ん？緑に輝くその姿、もしや道しるべあきらね。ということは監督好きね。監督残念。あの道しるべの CD を買ったんですよ。そんなめちゃめちゃ曲よかって。あの曲ね。道しるべ道しるべみたいなねやつでしょ。ということでアキラのなりきり続けてね。約束だよ。そんな中ある方から。この番組をご覧の皆さん、そして田口監督はじめまして、ロゼリアボーカル湊ゆきなよ。田口監督の人気は羽岡女子学園にも広まっている。本当ですか。ありがとうございます。今日はお願いがあるの。アニメバンドリサードシーズンが始まる。ガールズバンドの頂点を目指すロゼリアの姿をぜひ見てほしいの。急にごめんなさい。どうかしら田口監督。そんなユキナのお願いに。オッケーです。即決。さすが監督。今後の展開は。次回はファンが選ぶ2019年ベストバウトを発表します。新日本プロレス2020年、戦いの息吹がほとばしる。ザ・ニュービギニング・イン・札幌、雪の札幌2連戦、北海鍛える。